待たせいたしました。横浜線から相模線直通いたします茅ヶ崎行き、まもなく発車いたします。この電車の止まらない町田新横浜東神奈川方面ご利用のお客様、5番線停車しております東神奈川駅ご利用ください。ありがとうございます。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。
す。